残りの1分ぐらいでクライマックス、それまで待って。やめなければよかった。残りのクライマックスの方がいいよ。そんなあれだけで聞いてるか。いつ始まる今日？多分残りの1分ぐらい。花火だけのやつ。白のうんこ。これさ、今。時間差がやっべ、虫もちゃう。何やってんの？どれぐらい？ピンと、そう、国語でやったやつを見えちゃうね。やっべ、マジで走ったけど。何がいいけど、日本式と海外式。欧米式。欧米式と。はい、取った。あとどれぐらい？まだあと5分ぐらいはやめよう。もうやめましょうよ。残りの1、2分は本当にやばいけど。全然空いてると思う。むしろ写真撮ってあげる、動画撮ってあげるから、そこでナルトダンスして。お前が発射するときもかもしれない。マジで。待って、俺の人の方が今柳田これしようとしてる。巨大マックス。もう一回光るやつ。それがついてる。見てる。あそこに誰か。まだ落ちてんの。お前たち、お前たち。どこ落ちた？落ちた？危ない。ブロック破れる。待って、行けばいいよ。なんで行くの？お前は後ろもそんなこと言ってたんだ。じゃんけんして。俺違う。危ない。お前今年初めて来るの？やったら嫌な去年行ったよ。忘れちゃった。誰かと言った。負けた人がいた。誰か。そう、よかった。やったら負けたら勝ったらいいよ。勝ったら出さなきゃ。こいつと最初に目合ったし、見えない。金返してた。はい、こうです。はい、これ何？こいつお前だよ。はい、こうです。あれが嫌いな。結構本当にやばいから最後。取った方がいい。みんな言
可愛くなってあ、今、保育園の方が多分近いよ。なんか考え方がすげえ変わってきてる。俺らが今小1って言ってる。やめろよ。重いよ。足が痛い。明日部活休もうかな。どうでもよくなってやめろ。かゆい。どう
最悪や。でもさ、そこのさ、うにゃうにゃうにゃくねくねしてくれたんだよ。じゃあ行こうで。くねくね行くの？くねくねまではね。最高。